本栖湖だ。もしもし、本日予約しているものなんですけども、送迎をお願いしたくて、今本栖湖のバス停に到着したんですけども。大丈夫、ここにいてくれれば。大丈夫、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、失礼します。ついに湖湾キャンプ場に来た。やばい、場所取りがめっちゃ緊張する。いいところが空いてるといいんだけど、今回は湖畔を狙っていきたいと思います。もうトイレとかはね、結構遠くなってしまってもいいから、とりあえず富士山を大きく見たい。どうだろうな。うわー、すごい。ちょっと雲がかかってるけど富士山がしっかり見える。どうしよう、どっち側がいいんだろう。こんにちは。今片付けしてます。次使ってもいいですか？ありがとうございます。焦らないでゆっくりやってください。はい、ありがとうございます。美味しいもの食べました？両上バーベキューでした。バーベキューいいですね。気をつけて。今日もコットテントでキャンプをしたいと思います。もうコットがめっちゃ重い。やっとテントが立った。暑い。こんなに暑いと思わなかった。ちょうどお昼の時間なので富士山カレーを食べようと思います。今日はご飯を炊く入れ物を持ってきてないので、このお西のご飯で食べてみようかなと思います。富士山のお水。サップしてる。かわいい。気持ちよさそう。なんか近くで大型犬のオフ会みたいなやつでいっぱいいて、すごいかわいい。
温めないといけないね。なんかちょっと太陽に当たってぬるくなってるから、このまま食べようと思います。どうだろう。おう、ご飯になってる。これを富士山型に整えないといけないあ、難しいなもうちょっと高さ欲しいな。うわ、緊張する。富士山サイダーと一緒にいただきます。うん、マイルドで美味しい。富士山乾杯。うん、すごい色が綺麗。モトスコと同じ色してる。ごちそうさまでした。美味しかった。すごい水色をたくさん摂取したいいね。なんかみんなサップとか水遊びが楽しそうだけど、私サンダルしか水遊びのアイテムを持ってないので、今残すと体力良かった。ちょっと思ったより効かなかったけど売店が遠い。しかも坂道。売店でアイスを買ってきたのでコーヒータイムにします。今日のコーヒーはカルディで見つけたクリームソーダフレーバーのコーヒーです。アイスに信玄餅を乗せたら絶対美味しいと思うのでもうこの組み合わせ絶対最高なので、これでおやつにします。
にかけられるのがこのマグとグリルパンしかないから、ちょっとプツプツしてメロンソーダの匂いするどうなってるんだろう。いつもと違う匂いがする楽しみ。もう柔らかくなってるもうだけにうまいだ。こんなに溶けるの早い。ちょっとこのアイスもコーヒーに入れたいんだけど、コーヒーだけの味を知りたいのでちょっと先に飲みます。オッケー。信号餅は贅沢に猫使いします。この信玄餅食べるのすごいワクワクするちょっと1個はこっちに絡めて、もう1個の黒蜜は最後にかけたら美味しいかなと思います。アイスでも美味しいかも。美味しい。美味しかった。今日は新しい焚き火台を持ってきました。キャンプを始めた時から使ってた焚き火台がちょっと割れてしまったり食べてしまったりし始めたので、新しい焚き火台いいのないかな、できればチタンがいいなって思ってたんだけど、東京クラフトのマクライトチタン今日から使いたいと思います。とても軽くて薄いです。このマクライトチタンの収納サイズは横が40センチで縦が21センチです。バックパックの背中側にスッと入れることができて、とてもパッキングしやすかったです。重さが 545g でさすがチタンっていう感じです。もう本当に嬉しい。今日からこれを使います。ピカピカだもうね、動画は何度も見て予習してるので、ここの部位にはめてみます。怖い。おう、できた。こんなに大きい薪切らなくて大丈夫そう。わあ、五徳をここに乗せることもできるし、下の段でも使えるし、ここでも使えるって。ここにメモリみたいなのがついてるんだけど、五徳がずれないようになってるんだと思います。これが焚き火シートです。わあ、おしゃれな形。薪ボックスにもなるので、こうやってここが取っ手になってここができます。に向かって滑っていくと思う
チーズ棒、焚き火で炙って食べたら絶対美味しいと思います。チーズが入ってる。美味しい。今日はホルモン焼きを作ります。まず味噌だれを作ります。砂糖、お酒、白だし、ごま油、これを混ぜます。カップがめっちゃ臭くなりそういい匂いがする。月が出た。今日というか日付はまったりで明日になるんだけど、夜中に月食があるみたいです。富士山と月食でめっちゃパワーもらえそう。なんか結構細かい虫が集まってくるようになったから森林光を焚いておこう。これはかなり斜めだ味噌だれこぼれた。やばい。もうビールもなくなった全部流れた。待って、これしか残ってない。もうちょっとできるだけ味が濃くなるように拾います。いや薄味できます。いただきます。美味しい。全然味薄くない。めっちゃいい組み合わせ。めっちゃ美味しそう。虫が入ってくる。いただきます。美味しい。味はね、控えめ。
ごちそうさまでした。美味しかった。お腹いっぱいだ。ティーバッグみたいな感じのそしたら移し替えなくてよかったじゃんあ、太陽が出てきた。暑い。コーヒーいただきます。熱い。うん、美味しい。間違えた。先にウィンナー炒めたかった。昨日の残った玉ねぎを入れます。ドロドロだ。ごちそうさまでした。こっちに入れたかったのに。こんな感じでちょっとチタンブルーになりました。使い込んでいくともっともっといい色になって白くなっていくと思います。やっぱりちょっと歪みはあるけど、お家でしっかりメンテナンスして秋冬のキャンプでたくさん使いたいと思います。
ありがとうございます。はい